ックボクシングに熱い青春の血の全てを叩きつけたキックの王者沢村忠の花と嵐の物語である。行くぞゴングだ、飛び出せファイト、出てくるやつはワンツーパンチ、ノックアウトだ、みんなひねり、今だチャンスだ、真空飛び膝蹴り、キックキックキックの鬼だ、男だ力の限り、逃げる奴には三段蹴りで肘打ちかわして、ハンマーパンチ、今だチャンスだ、真空飛び膝蹴り、キックキックキックの膝、小泉、休憩だぞ。でももうちょっと。いかんいかん、練習は3分ずつということになってる。このジムの規則だ。つまり試合のリズムってもんもだな、普段の練習の時から体で覚え込む、こういうことなんだ。わかるかね。はあ、試合の3分間に全てをかける。まあポチポチその辺の呼吸をつかむことだな。えっちゃん、おじさんはどうしたの。社長はね、御用だから出かけてくるって。で、何か言ってなかったかい。沢村さんたちが練習をサボらないようにえっちゃんがしっかり見張ってるんだよって。わかったわかった、やりゃいいんでしょ、やりゃ。どうもお疲れさんでした。どうもお疲れさまでした。どうもお疲れさん。お疲れ様でした。はあ、どうもどうも。どなたでしたっけ。新しいスポーツを探るというただいまの座談会をここで拝見させていただきました。はあ、残念ながら今日の出演者は新しいスポーツとしての格闘技、とりわけ新しいスポーツの中で飛躍的な発展をする可能性のあるキックボクシングについて全く触れられていなかった点は一視聴者として大変心残りでしたよ。いや、失礼しました。私はこういうものですが。キックボクシングですか。つまりキックボクシングは。いや、失礼。急ぎの編成会議があるもんで、いずれまた。じゃあ。はあ。野口ジムといえばボクシングの関係ではよく存じ上げておりますが。ええ、ボクシングの方は母と弟に任せて、私はもっぱらキックボクシングをやっております。キックね。で、このキックボクシングの特徴はですね。スポーツ部の西崎さん、至急席にお戻りください。あ、失礼、呼び出しなもんで。室内競技の中継の打ち合わせなんですよ。じゃあいずれまた。はあ。足を使え、足を。そうそう、気を抜くなよ。なんだ。僕はだいたいいつ頃スパーリングをやらせてもらえるかと。そう焦るなってことよ。それから、野口社長は。社長いないか、妖怪。いえ、
ただ入門して10日になるのに一度見たっきりで。何をやってる。左左左を出せ。よしよし、基本を忘れんなよ。ああエッちゃん、社長さん何時頃帰ってくるかわからない？何か用なの？ちょっと折り入ってお願いが。選手は余計な心配しないで練習すること。冷たいなエッちゃん。すごい、これが噂に聞く沢村選手の特訓か。引き目じゃなくて確信しています。なるほどね。キックボクシングはですね、近い将来必ずスポーツ番組の花形になります。理由は簡単です。テレビテンポにぴったりのスピード、そして臨場感を高める迫力。つまりキックボクシングはですね、スピードと迫力、そして意外性がびっしりと詰まっているんです。その点私は欠けるなしで申し上げているわけで。おお伊吹。あ、おはようスチーフ。要するにキックボクシングはノックアウト率の極めて高いスポーツです。したがって勝ち負けは最後まで分かりません。つまりハプニングですね。じゃあ野口さん、私は会議ですから。じゃあ会議室までご一緒しましょう。一度ジムへ来てくだされば、私の言葉が誇張でも何でもないことがきっと分かっていただけるでしょう。つまりテレビの同時性と臨場感を生かすのにこれほど適切なスポーツはないと私は確信しております。つまりですね、キックボクシングというものは何度も申し上げますように。失礼。それから。運動部の伊吹です。お話の続きを伺いましょう。はっ、ありがとう。しかし会議の方は。いや、僕みたいな下っ端はお呼びじゃないんすよ。はあ、それじゃあお茶でも飲みながら。いやいや、空気のいいところで話しましょうや。気違い呼ばわりされるかもしれません。しかし私にははっきりと見えるんです。日本中の視聴者がキックのテレビ放送で熱狂しているありさま、私は残念でなりません。これほど興味深いスポーツが関係者の無関心のためにうずもれているんですからね。いや、その関係者の一人として耳が痛いですよ。だけどね、野口さん、あなたのキックに対する情熱とキックを世に広めようとする努力には頭の下がる思いですが、どうも我々テレビ局の連中ってひどく疑い深い人種でしてね。いや、お話を伺っている限りではまさにキックの前途はバラ色ですが、しかしですね、本当にそれだけの値打ちがあるものかどうか。ありますと、大いにあります。とにかく放送してみればすぐに分かることなんです。そう、我々の仕事は放送する前に十分に調査をしてその検討をつけるってことなんですよ。あ、いけ、時間だ。スポーツニュースの編集があるもんでね。いろいろどうも。蹴りの練習は連続500回以上です。おお社長。いや野口さん、お先に。おお伊吹さん、よく来てくださった。いや、思い立ったらじっとしておれんたちなもんでね。ありがとう。遠藤君、何か冷たいお飲み物でも。ああ、いやいや結構です。遠藤さん、次の技は。はい、次は取り膝蹴り。すごい。
どうもわざわざありがとう、伊吹さん。車でお送りしたいところですが、ご覧の通りの貧乏所帯でして。いや結構です。お互いに気を使いっこなしにしましょうや、野口さん。じゃ、いずれまた。お疲れ様でした。社長、マスコミの花形はテレビだ。こいつを利用する以外にキックが歯を唱える道はない。どうやらその計画目を吹きそうじゃありませんか、社長。テレビに出られるなんてかっこいいぜ。こら、君たちは練習しろ。余計なことを考える暇があったら技を磨くんだ。はいはい、さあやろうぜみんな。よし。いろいろ駆け回った甲斐があったようですね、社長。いや、まだわからん。伊吹さんがキックを見てどう考えたかだ。ひょっとするとキックが世に出るか、それとも出ないかの鍵はあの伊吹さんが握っているのかもしれん。スリル、スピード、ハプニング、そしてダイナミズム。しかもあつらえたようなテレビサイズのスポーツ。僕がかねて探し求めていた新しいスタイルのスポーツこそあのキックボクシングだ。沢村、遠藤、君たちの労苦に報いるためにも、キックの良さを日本中の人に知ってもらうためにも、テレビへの進出は必ず果たさなければならない。必ず、必ず。僕はその時確信しました。キックボクシングが明日のテレビの魅力番組となること。真剣勝負のスリルとダイナミックな動き、まさにテレビが取り上げるのに最もふさわしい素材だと私は思います。チーフにもぜひ一度見ていただきたいんです。今週の木曜日はどうかな、伊吹君。え？スポーツ2の君が言うことだ。信用するよ。ありがとうございます、チーフ。ああ、木曜日は確か中継も何もなかったね、君。ええ。都合のつくものはできるだけ見ておく方がいいだろう。皆さん、ぜひ見てください。よろしくお願いします。小泉は、ずいぶん張り切ってるじゃないか。はい。ちょっと待てよ。は、猛練習もいいが、ちょっと話がある。まあ、あそこへかけろ。は、昨日お前のお母さんがジムへ来たぞ。え、おふくろが？いろいろ心配してたよ。お前がどうしてキックボクシングをやる気になったか。喧嘩をしてこっぴどく叩きのめされたんだそうだな。その相手に1年経ったら必ず仕返ししてやると意気込んどるそうじゃないか。ダーリンでバタバタと尻に火がついたように練習しようと思った。すいません。バカモン！と言いたいところだが、先に謝られちゃ怒るわけにもいかん。は、しかしな、キックはスポーツだ。喧嘩の道具に使っちゃいかん。いかなる場合にもだ。分かっとるだろうな。はい。おい、みんな聞いてくれ。明日木曜日、TBSの人たちがジムへ来ることになったぞ。じゃあ、いよいよですね、社長。うん。君たちもこれを契機に、なお一層頑張ってくれ。で、今度はどうします？作戦としては一つ派手にいきたいですね。よし、スパーリング中心で行こう。組み合わせは沢村と、西川がいいだろう。うん。奴は熱を出して2、3時休んでるんですよ。それはまずいな。他の連中じゃ沢村の相手にはならんし、かといってやらせんわけにはいかんからな。社長、僕にやらせてください。うん、コスミ。ファイトは買いますが、技量はまだまだ。沢村、君はどうか。ああ、僕は別に構いませんけど。
よし、じゃあコスミとやらせよ。社長、僕頑張ります。頼むよ。うまいところを見せようと気取っちゃいけない。新しいスポーツらしく熱のこもったスパーリングをやることだ。分かったね。はい。よし。手加減せんと持たんかもしれんぞ、沢村。沢村、相手の力を飲み込んでちゃんと急所を外してる。なかなかやるぞ。調査機だ。本気になっちまって。小泉、おい小泉。すいません。大丈夫か遠藤君。まったくしょうのないやつだ。すごい、まさにスリルとスピードだな。睨み合う暇もないテンポが受けそうだぜ。どうです伊吹さん。素晴らしい迫力でしたよ。白状しますとね、スパーリングだからって気を抜いた見せ物になるようじゃ願い下げだってみんな言ってたんですよ。そうでしたか。あ、2月第3週のサンデーイブニングスポーツで何をやるかが決まってないんですよ。今日の空気だったら脈は大あり。じゃあまた。ねえチーフ、キック中継のプランいけそうですね。おお、伊吹さんがそんなことを言ってましたか。コスミのがむしゃらな発するぶりが良かったんですかな。いや、手加減などと思い上がってたばかりにひどい目に遭いましたよ。たとえスパーリングでも一瞬の油断が取り返しのつかない結果を招く。いや、今日はキックの怖さをつくづく思い知らされたよ。こりゃ新米のコスミに一本やられましたな。先輩。バカ、黙って寝てろ。明日になれば治ってるさ。ありがとうございます先輩。ありがとうはこっちの言うことだぞ小澄。がむしゃらなお前のおかげで忘れかけていたことを思い出させてもらったんだからな。おまけにテレビ中継も 90% 確定したし。本当ですか。おいおい。まあ TBS で中継放送、素敵ね沢村さん。ああ、しかしまだ試合の相手も決まってないんだ。それにもし負ければ天下に恥をさらすわけだし。そんなことないわ、沢村さんが負けるはずありっこないわ。そう買いかぶられちゃますます責任重大だなこりゃ。その試合見に行こうかな。そしたら私もテレビに映るかもね。なんですって放送は延期。どういうわけです伊吹さん。理由ですか。つまりその理由はですね、すいませんが本番が近づいてるんで、いずれゆっくり。じゃあ。なんだ君たち、みんな聞いていたのか。遠藤君、すまん。君だってテレビを楽しみにしていたはずだ。もちろんです。しかしテレビは中止じゃなくて延期でしょ。まだまだ望みは。さあ、それはどうかな。とうとう延期ですね。僕なんてどうせ
テレビなんか関係ないんだけど、沢村さんは関係がなきゃ余計な心配するな。はあ、おい小泉、練習だ。はい。見ろ、 TBS がキックボクシングなんか放送するわけないじゃないか。そんなことないわ。ふん、どうせ沢村さん騙されてるんだよ、あの野口に。そんな風に言うもんじゃないわ、野口さんだって一生懸命。冗談じゃないよ、だから姉さん甘っちょろいって言うんだよ。あら、どうして。ふん、呆れて物も言えないよ。とにかく僕はキックなんて虫がつかないんだよ。そこんとこもう一つピンとこないんすよ。結局チーフはキックに興味なしと言うんですか。そうじゃないよ伊吹君、この間も話した通りだな。沢村選手は強すぎるんだよ、これが最大の理由だよ。わかるだろ。強すぎる、どうしてそれがいけないんだ。いくら沢村君が強くても試合は一人ではできんからね。いや、しかしそれはですねチーフ。伊吹君来たまえ、向こうで話そう。あっけないスパーリングだったじゃないか。あれじゃ君放送なんかできんよ。必殺技も結構だ、一方的な勝負じゃ君の言うスリルもハプニングもあったもんじゃないよ。早すぎたダウンにクレームか。一度はプラスしたと思った。それならいい方法がありますよチーフ。沢村に強力な対戦相手をぶつければいいんでしょう。ん？勝敗は五分と五分。いや、どうかしたら沢村だって危ないような強敵を。しかし君、キックの伝統のない日本にそんな都合のいい相手はおらんだろう。すまん。失礼します。野口さん、どうしたんです。申し訳ないが、お二人のお話は拝聴させていただきましたよ。チーフのおっしゃる通りです。従って私は沢村の対戦相手として本場のタイから一流選手を呼びましょう。え、タイから。そうです、タイ国ライト級チャンピオン、ソマンソー・アリークトン選手です。ソマン、何ソマンを。いや、さすがはスポーツ番組の担当者だけあって、お二人ともソマンの名をご存知と見えますな。さよ、彼こそ沢村を前後17回マットの血の海に沈めた強豪選手、本場のタイでも未だ負けを知らないチャンピオンです。沢村をキックボクサーとして天下に披露する第一戦、私はあえて彼の宿敵ソマンと戦わせることを提案したい。いかがですかな、チーフ。野口さん、そのプランいただきましょう。すぐソマンとの交渉に入ってください。ああ、ありがとうチーフ。すぐにも準備を進めましょう。テレビ放送は実現する。しかし沢村、ソマンは再び君をマットに叩き伏せるかもしれん。にもかかわらず君はもう一度彼と戦わなければならん。そして勝たねばならん。沢村、俺は君に賭ける。鬼がリングで見た星はキックのあけぼの告げる星、道なき道を切り開き、求めた試練も男なら、求めた未練も男なら、真空蹴りに夢をかけ、手を倒しただけじゃない、七度転んで八度起き、疲
掴んだ勝利も男なら掴んだ王座も男なら新しい格闘技の花を咲かせる会場を探し歩く野口と沢村は荒くれどもと対決する。群衆の中にじっと沢村の電光石火の代わりにを見つめる老人がいた。この人こそ二人が生涯忘れることができない人だった。次回キックの折、限りなき前進をお楽しみに。